続いては LBS ローカルビジネスサテライト、今週は愛知からです。愛知といえば言わずと知れた自動車部品メーカーの一大集積地ですが、今日紹介するのは皆さんが乗る車のほとんどに装備されているエアバッグ。今や活躍の場は車の外に飛び出しています。天下人織田信長の後継者を決めた清須会議の舞台、清須城。歴史に名を刻むその愛知県清須市にエアバッグのシェア日本一の会社があります。トヨタグループの豊田豪生です。常に目の前にあるのにほとんどの人は見たことがないエアバッグ。今や車のあらゆるところに隠れていて、いざという時にはドライバーを守ってくれます。カメラが入ったのはエアバッグの開発現場。パソコンのモニターには何やら枕のようなものが。一体これは。今回開発しました歩行者保護エアバッグ のシミュレーションの動画になります。2015年の東京モーターショーで豊田豪生が披露したのは、なんと車の外側が膨らむエアバッグ。ここから実用化に向かって改良が重ねられました。豊田豪生によりますと、車が歩行者に衝突するとご覧の通り、フロントガラスの周辺に頭から突っ込み、その衝撃で死亡するケースが多いということが分かりました。こちらの今この丸くなっているものが頭部を頭を模擬したものになっておりまして、こういったところを全体をカバーするような非常に大きなエアバッグを開発しております。歩行者の頭を車外に飛び出したエアバッグが優しく受け止める設計です。開発開始からおよそ10年、歩行者用のエアバッグはようやく実用化に成功。今月、名古屋市内の展示会で発表されました。すでにスバルの新型レガシーへの搭載が決まっています。例えばインドでは最近やっと安全意識というのが高まってきて、エアバッグ搭載しなきゃいけないよねと。先進国でも新興国でもエアバッグの需要というのはこれからすごく伸びていくと。今環境意識にちゃんと取り組む姿勢を見せないと、いずれ取引をしませんよとメーカー側から言われてしまう可能性もあるんですね。環境問題というのはもうもはや避けられない。車の中から車の外へ、エアバッグは今やこんなところにも。愛知県内のコンビニエンスストアの売り場にあったのはエコバッグです。力いっぱい引っ張っても結構丈夫。実はこれ自動車用のエアバッグの素材でできております。エアバッグでエコバッグ？強い衝撃に耐えなければならないエアバッグ。その生地はちょっとしたほつれがあるだけでも規格外として捨てられてしまいます。そんな規格外の生地を使って作ったのがこのエコバッグでした。捨てるにはもったいないと、 SDGsに貢献するためにですね、廃棄物を減らそうというようなことでこういったエコバッグを作ろうとしております。命を守るような丈夫な素材というようなことになってますので、大人の方お一人ぐらい入っても多分大丈夫じゃないかというぐらい丈夫だと思います。
ちなみに豊田合成では規格外のエアバッグ生地を使ったエコバッグだけではなく、医療用の防護服も新たに製品化したそうですよ。そうですか。まあ、これからはね、乗ってる人、運転者同乗者だけじゃなく、その歩行者のですね、はい、保護っていうのは非常に注目されると思うんですよ、はい、最近高齢者のね、踏み間違いによる事故多発してます、うん、その辺が重要になってくるかなと思います、はい、岡山県内でもですね、同じような動きの企業があるんですね。自動車のドアの内張りといった内装部品を手掛けている総社市の実り工業ではですね、原料のおよそ4割を衣類の端切れなどリサイクル材を再利用していると。さらに現在は新型コロナ対策商品として机に設置するパーテーションも開発しているんですね。飛沫感染の防止に加えて内装部分の内装部品のですね、技術を生かした高い防音機能が特徴ということなんですね。さっきバッグ、エコバッグですか、はい、出てましたけども、なかなかファッショナブルですよね。そうですね、まあ、ちょっと小物入れとかね、ペンケースとかいろんなものに使えるようになるんでしょうね。そうですね、はい、以上ローカルビジネスサテライトでした。